素晴らしい提案をしよう。お前も会話の中心にならないか？煉獄さんリアルで見たらどんな感じだった？京次郎はリアルではない。異次元だ。赤座なんだイケメンですか？あいつをイケメンという女は不幸になって死ぬ。赤座ってイケメン？そりゃアニメなのだからな。伸ばし棒とかカタカナを使いすぎだ。虫図が走る。赤座さんバリかっこいいですね、これ。出会い中の入りみたいなのやめろ。小雪は可愛いですか？そりゃアニメなのだからな。バリサミ。暖房がないのか？赤座の時代って焚き火じゃないの？同じっすね、俺も焚き火っすよ。そりゃお前が個人的にキャンプしてるだけだろ。家でキャンプっす